那我想，一开始啊，还是是不是我听说这次其实是一所广思先生第一次来台湾，那一开始是不是先请他跟我们金马的观众打个招呼？大家好，我是艺术的关系。初めての台湾ですけれども、本当にこんなに、盛大に歓迎していただいて本当に幸せです。今日は1時間ぐらいの時間ですけども、どうぞよろしくお願いします。好，大家好，我是艺所广思。这次虽然是我第一次来到台湾，可是大家这么盛大热情的欢迎我，真的是非常的开心。然后今天我们的讲座虽然只有短短的1个小时，但是也请大家多多指教。谢谢。好，那我们接下来赶快进行啊，大家就是准备你们的问题啊。我想一开始还是好奇，回到今天的这部影片啊，然后也是他赢得这个坎城影展最佳男演员的啊。就是这个，听说一开始其实是奥运的一个计划，本来只是短片，然后很好奇，就是说他怎么的一个机缘会来参加这部影片的演出，然后跟温德斯导演是怎么样的一个机缘来合作的？まずはですね、今日今来る時も大きなユニクロがありましたけども、ユニクロの次男の柳井浩二さんという人がこの映画の制作者であり、プロデューサーであります。で、彼からのお話では、その東京トイレットプロジェクトという渋谷に17のトイレがあるんで、公共トイレがあるんですけれども、そこを舞台にした清掃員の短編映画と、写真集を作りたいと思ってるんですけどというオファーがありました。それで非常にその東京トイレットプロジェクトっていうのは、もう東京オリンピックに向けて海外のお客様をおもてなしするという意味と、公共トイレというものがいつも清潔できれいだったら、人というものはどういうふうにトイレを使って、次に使う人のために、自分は汚さずに置こうという気持ちになってくれるだろうかと、そういうふうなコンセプトを持ったそのプロジェクトでした。そのプロジェクト自体にも非常に僕は素晴らしい企画だと思って、ぜひこの機会に参加したいと思いました。那其实这次的计划呢，就是东京公厕计划。它其实是我们今天来的路上也看到的非常大的 Uniqlo 的，就是台湾的分店。那其实这个计划的监制就是日本 Uniqlo 集团的二儿子刘景康志，他的所担任的就刘景康志，他担任监制。然后他提出的计划就是在日本的东京涩谷，现在有17个非常有设计感、请知名设计家设计的公厕。然后它是属于东京公厕计划的，它里面呢，就是规划了要让在东京奥运的时候，外国人对东京可以留下一个不一样的印象。然后他当时就想说，想要推出影像作品以及写真集、摄影集这样子，然后就有来问我有没有意愿参与这个计划。当时他在介绍这个计划的时候，他是说如果在我们把公厕这样子的一个环境随时保持非常漂亮、非常清洁的状态的话，会不会使用的人他都会为下一个人着想，然后想办法不要把这样子的环境弄脏。所以我觉得他的这个理念非常的好，他可以培养大家为别人着想的心。所以我听到这个计划之后，我就马上决定要加入了。それでオファーを受けて、プロデューサーから、監督はビム・ベンダース監督に頼みたいと思っているとおっしゃって、その時に、この人たちは大きなことを言うなと正直思いました。ビム・ベンダースという監督がまさか日本に来て公共トイレの映画を撮るだろうかと、もう半信半疑でいました。然后我先加入这个计划之后呢，监制就跟我说，我觉得我的电影想要找文·温德斯来当导演。我
就说你们这群人很会说大话，人家文温德斯哎，国际名导哎，这样他会来日本拍我们公测的电影吗？それで二三日してからですかね、ベンダース監督が監督をOKしてくださって、でしかも短編ではこの物語をおそらく表現できないので、長編映画にしようという提案で長編映画にすることになりました。而且没想到在两三天之后呢，居然接到了文温德斯导演的回信，说他愿意担任这个影像计划的导演，而且他不只是答应我们最初提出说想要做短片的这个需求，他自己提出说我觉得这个故事用短片不够描写，我希望拍成长片，所以后来这一部片的长片计划就由此诞生了。この映画は普通の日本映画とは違ってて、撮影に入る時も、まだどこで配給をするのかもわからない、どういうふうなその、映画の興行をやっていくかってことも決まってはいませんでしたけども、でも何かこうこの公共トイレを舞台にした清掃員の物語で何か美しい物語を作ろうという、その一年でみんながチームが集まって始まりました。可是我们这个案子真的跟一般的日本片真的很不一样，我们在拍摄的时候完全还没有决定拍完要找什么样的发行商，然后在不仅是发行商，其他的接下来的计划也都完全没有决定，但是我们就决定，我们就想好说要把这个公厕清洁员的故事拍得非常的美丽，然后就花一年的时间集结团队一起拍出了这样美丽的电影。那我们看得到，就是片中的平山，就是伊索广司饰演的这平山这个角色，其实是整部片其实就透过他的生活去呈现。那我好奇，就是这个角色当初是他跟温德斯导演一起来讨论构成的吗？那有很多生活的细节，这个部分是怎么去诠释这个角色的？平山の人物の造形っていうのはもうベンダース監督と高崎というその共同ライターの2人で平山のそのキャラクターっていうのを作り上げてくれてました。台本には本当にシンプルにその非常に詩的な脚本で、でもこの映画全体の雰囲気が伝わるようなとても美しい脚本でした。そこの中には平山というキャラクターが確かに、生きているように書かれていました。平山这个人物呢，其实就是在我们剧本设计的时候，就是由文温德斯导演以及另外一位共同执笔、共同编剧的日本人高崎卓马一起设计出来的。那我们的剧本其实写的方式也是非常的有诗意，然后文字非常的优美。我在看剧本的时候就觉得它里面已经呈现出来这部电影非常优美的气氛，对。那我觉得这部片另外一个部分我们可以看到，就是伊索先生他其实感觉真的是一个专业的清洁工哦。那这次我们可以看到，其实伊索先生的很多部片，像《Show We Dance》里面他要练跳舞啦，然后《啄木鸟与他还要爬树砍树啊，就是是好像每一次他演戏都非常的辛苦啊，都要练很多。那可不可以跟我们也讲一下，就是这一次这个清洁工的这个角色，他是我相信应该受到很多的训练这样子，然后可以分享一下这个训练的过程。そうですね。もうこの映画の撮影をする前には、まあ完成した時にヴィム・ヴェンダース監督が実際のその清掃員のおじさんをスカウトして映画で撮ったふうに、もう外国の人たちから見るとそういうふうに見えるといいなっていうのが、まあ僕の最初のイメージでした。那我一开始的想象是希望在这部片拍完之后，就是文温
德斯导演他可以就是把这部片带到国外去给大家看的时候，让人家误以为说导演就是找在日本找了一个素人的真的清洁员来饰演他的电影。他想太多，这么帅怎么可能？それでまずそのクランクインの前に実際のそのプロジェクトの清掃員のベテランの人に2日間ぐらい掃除の仕方を、訓練しました。で、まあ、それだけではもう全然マスターできないので、まあ、いろんな形から動画を撮ってもらって、自分の家でちょっと動画を見ながら、うん、自分のトイレは掃除しなかったですけども、うん、で撮影の現場にもその清掃員の方はずっと付きっきりで指導してくれました。その間にこういつもその指導清掃員の方にお客さんで使用する方がトイレを使用する方が来た時はどういう対処をするか、そういうリアクションの部分も取材しながら練習を重ねてました。那我们在开镜之前呢，是有花找专业的资深清洁员来教我，实际上两天的清洁训练这样子，然后他们就教我怎么使用那些道具，怎么样清洁的方法。但是光是那两天还是不够，所以我也请他们拍了一些影片，让我回家可以去研究他们的动作。然后我就拿我们家的厕所当做实际上的实战现场去研究要怎么样打扫这样子。但是光是这样。当然还是不够的，我们实际上在拍摄的时候现场也有清洁指导，他是每一场戏都会实际上在旁边指导我的在动作上的表现要怎么样比较写实一点。然后我也会问他们说，就是在清洁当中如果有路人突然冲进来想要使用的时候，这时候清洁员会有什么反应，那这些也是问他们的实际上的经验，然后采用在电影里面。東京トイレットプロジェクトの清掃員の人はやはりもう非常にこう有名な建築たちがデザイナーたちが作った美しいトイレなんですけども、やはりやっぱり汚れるんだそうです。それで1日3回そのトイレの掃除に入って、やっぱりこう綺麗な時間もだんだんこう長くなっていくんですけれども、やっぱり物が壊れたりとか汚されたりとか、わざと汚されたりとか、いろんなこと、そういうことがあるらしいです。でもそれにめげずに、きれいなトイレに入る、そのトイレを利用する方がきれいなトイレを見たときにどういう気持ちになるかっていうのを楽しみに仕事をしているんだということを教わりました。那像这东京公厕计划的这些厕所呢，虽然都是日本非常有知名的建筑师设计的厕所，但是它还是在它还是会很容易被弄脏啊，很容易被一些刻意的破坏啊。但是所以他在后来的话就是安排成一天会清洁三次，那三次的清洁之后呢，他干净的时间会变长了，但是还是没有办法就是避免会弄脏的状态。所以我那时候就是看到实际的清洁员就是跟我说，他们还是会去想象说，就是当人们来使用这些公厕看到厕所很干净的时候是什么样的心情，然后让自己尽量就是努力保持这些厕所的干净。皆さん東京渋谷にいらっしゃったこともたくさんいると思いますけど、今度行ったら17個ありますから、美しいトイレがぜひ快適に用を足してみてください。那我想大家应该还蛮多机会可以去日本的东京涩谷玩一玩的。那下次去的话，记得涩谷有17个很漂亮的公厕，然后希望大家可以找一个你喜欢的公厕，在那边就是解放一下。おそらくこの映画の平山さんと同じユニフォームを着たスタッフの人たちがと出会うことがあると思います。その時はなんか。映画の話をしていただけるとスタッフの人も喜んでくれると思います。
我觉得现场你还应该还蛮有机会可以遇到像这电影里跟的电影里面平山先生一样穿着一样制服的清洁人员在现场。如果你遇到的话，请不吝啬跟他聊一聊你看过电影的事情，他们一定会很开心。好，就冲一首港式先生这句话我就很想去啊，然后而且我很好奇，就是他扫了这么多的厕所，他有没有最喜欢哪一个？这真的很不专业问题，但我看了电影真的很好奇这样子。然后另外一个是那个小纸条哦，如果我们观众台湾观众去因为这部片去，然后真的塞纸条给他，他会不会回我们？多分この東京トレードプロジェクトの清掃員の方々はこの映画を見てると思います。そうすると清掃員の方たちが丸か×かをつけてくれるんじゃないかと思います。我觉得东京公厕计划的实际上真正的清洁人员呢，他们应该也会来看这部电影。他们看完之后，如果有人去那边贴纸条的话，应该也会效仿我们电影，偷偷在上面画圈圈叉叉。まだたくさんある中で、それぞれ非常に魅力的なトイレなんですけども、やっぱ透明のガラスのトイレありますよね。ロックするとスモークがかかって見えなくなる。あれは本当に昼間見ても夜見ても何か本当にちょっと氷のバーみたいないい雰囲気があります。でも気をつけなければいけないのはちゃんとロックできてなかったら外から丸見えなので、どうぞ気をつけてください。那十七个厕所真的是各有各的魅力。那硬要讲的话呢，我对透明的那个印象最深，就是透明的门，然后你要关起来之后，它门才会变成雾面的那个。那真的这个呢是白天或是晚上看都非常的有气氛，就很像是就是冰制的酒吧那种感觉。但是使用的时候真的要注意门有没有关好，不然的话它那个雾面没有出来，外面是完全可以看光光的。想知道的话，我们要遵循守则哈。然后我另外一个很好奇的是，这部片其实可以看到，我们先不讲厕所，我想厕所的观光代言已经非常的完美了哦。我们台湾的观众一定会按图索骥去看的哦。那回到电影的时候，这部片大家可以看到，就是虽然有一些其他的人物跟角色，但是大部分都还是以平山这个角色他自己的日常生活为主。那这种其实跟传统戏剧里面这种有对戏有对手的这样子的戏是很不一样的。那怎么样在电影的现场能够呈现或诠释出这种日常，但这个日常中又有生命的变化，我觉得是非常非常的难跟细致的。可不可以请伊索先生来跟我们分享一下？そうですね、僕もこう出来上がった映画を見てると、まあ自分が出てるから、まあ、いろいろ自分でも反省することはあるんですけれども、人間が本当命ある人間、生きている人間がこう画面に映っていて、そしてこれもやっぱり命ある植物樹木たちが映って、で風が吹いて揺れて、でそれで太陽の光によってその木漏れ日ができるっていうか、そういうものが映画として画面に映るだけで何かいろんなものを想像しながら映画って見れるんだな。やっぱり生きているものが、生きてて動いているものが映っているだけで映画の力になるんだなっていうのはつくづく思いました。那我自己拍完戏然后看了成品之后呢，虽然因为我自己有试演，所以看了之后还是会忍不住反省自己的表现这样子，但是我真的很纯粹的在看这部戏的时候，我会觉得就是活一个有生命的人出现在大荧幕上面，或者是不只是人类，在电影里面出现的植物或是树木，或是像电影最后一幕讲的幕漏日，就是在透过树叶之间留意出来的太阳那种光影，这些变化呢，事实上都可以，都是可以
激发很多我们的想象力，那这真的就是电影才可以看到的这种画面。所以有时候就是不一定是建筑在情节上面，而是光是有一个活着的人在电影反映在大荧幕上面，我们就可以看到很多东西。台本読んだ時もやっぱりこの最初の平山さんの生活のルーティーンというのがどんどん続いてきましたし、で撮影もその同じことの繰り返しをずっと撮っていきました。これお客さんが見たら同じ繰り返しを見せられて、耐えてくれるだろうかっていうふうにやっぱ不安を持ちましたけども、皆さんどうだったかわからないですけど、もうそろそろ何か起こるだろうと思いながら、少しこう中盤ぐらいまでお客さんが見続けてくれると、何か少しずつこう物語が動いていく感じに、心地よくついていけるのかなって思いましたね。那其实我在看剧本的时候，那剧本里面真的也就是很繁复的描写了平山先生他的日常作息。那我们实际上在拍摄的时候，也是不断的拍摄平山先生每天早上做什么，他的工作做什么，真的是那些日常反复的作息，不断的拍摄。那我自己在拍的时候，我都会觉得说，观众这样子受得了吗？就是一直看同样的东西，他们也许看到后面会觉得差不多该发生一些事件了吧，差不多该发生一些情节了吧。但是我觉得在中后段的时候，其实大家可以慢慢的在这些日常作息之中看到它一些细微的变化。我想对，真的是非常的细致啊，这部影片。那我觉得延续这个话题的时候，我觉得伊索广泽先生在电影里面，我们看到很多其实他是单纯的拍他的正面而已，他没有跟其他人的互动。那我感觉好像导演是不是除了平山这个角色之外，其实也在谈平山跟东京这个城市之间的关系。那在导戏的过程中，有没有把城市的这个概念放在这个角色上？尤其他不断的就是开着车在到处，然后不断的仰望那个晴空塔，这样子的感觉，可不可以在创作的过程是不是有这个部分，可不可以跟我们分享一下？そうですね。まあ本当にベン・ベンダス監督っていうのは、まあ日本が好きで東京が好きで、もう何十回と日本を訪れている監督ですけども、やっぱり人間を描くことによってその社会も移ってくるし、その平山が住んでるちょっと時代から取り残されたようなちょっとしたその空間と、スカイツリーがそびえ立つ大都会の雰囲気っていうのがとてもそのコントラストがあって、今の東京を象徴しているようにも思いましたし、ただ平山さんという人は本当にその東京という街の時間の流れとはまたちょっと違ったゆったりとした、非常にこの彼独特の時間の流れを過ごしているような気がしました。それとやっぱりコンクリートだらけの大都会東京の中で、彼は常になんか森の中で生きているような静かに呼吸をして、太陽を感じて木漏れ日を感じるようなこう豊かな時間を過ごしている人なのかなと思いました。だからやっぱ基本的にはやっぱりこう小津安二郎さんも言ってたように、その人間を細かく丁寧に描いていけば、その時代の社会も表現できるし、一番大切なことはやっぱり人間を表現することだとおっしゃってました。それはなんか小津監督を尊敬するビン・ベンダス監督はやっぱりその辺はやっぱりかなり影響を受けて、
映画作りをされてるんじゃないかなと思いましたね。那这真的文温德斯导演他是非常非常喜欢日本，然后听说他已经来过几十次了，所以他这次的电影，想必也是同时的有描写到东京这个城市。那尤其是我觉得电影就是在描写一个人的话，想必的话就会描写到后面的社会，就是我们看。也可以透过人看到一个社会这样子，像平山先生他自己住的那间小房间的话呢，就很像是有点脱离现在这个时代，再稍微早期一点的感觉。然后可是他却每天在出门的时候就会看着耸立在都市中心的晴空塔，那这样子的对比其实也可以反映出现在的东京。然后而且东京本身这个大都会的时间的速度感跟平山先生他自己独特的时间感又非常的不一样。如果我们说东京是一个水泥森林的话，那平山先生他可能就是真的是住在自己的森林里面，然后每天接触着树木，去感受树叶之间流露出来的阳光，去感受风，感受水的，这样每过着自己很充实的生活。所以我觉得小津安二郎导演说过，就是电影最重要的就是去描写人，你好好的描写人物的话，就可以看到时代，就可以看到社会。那文温德斯导演是非常有名的，是小津迷，他非常的尊敬小津安二郎，所以我觉得在这部分一定也有受到小津导演的影响。听完这段突然觉得今天好值得啊那接下来就是还是想要请教，就关于这部片里面哦，他伊索先生有没有印象最深刻的哪一场戏是特别难演的？然后或者是说有没有哪一场戏跟导演有不同的意见的？ですね、台本にはですね、平山が微笑むとか、笑うとか、怒るとかそういう言葉は一つもなかったんですね。ただ監督が例えばそのアパートを出かけていくドアを開けた時に空を見上げてちょっと微笑もうって言われて、微笑むとは書いていないんですけれども微笑みましょうって言って微笑みました。それで微笑みにも何パターンかありましたけど、そしてこのシーンはじゃあこの映画の中で一番本気で怒ってくださいっていうシーンもあって、ああ平山って人はそうやって怒る人じゃないような気がしてきたけ思ってたけどなぁと思いましたけど、監督がとにかく怒ってくれって言って、それで完成したのを見た時に監督の思いっていうのが理解できたのは、やっぱりもっと平山さんっていうのは台本の印象でいくとすごい修行僧みたいに寡黙で表情も変わらないような人みたいな印象があったんですけども、監督はできるだけお客さんに親しみやすさを持ってもらえるように普通に笑顔も生まれるし、怒るときは怒る、不機嫌になるときは不機嫌になる、そんな人間的な人間を作ろうとしたんだなというふうに、出来上がったのを見て初めて分かりましたね。那我印象深刻的就是在剧本里面导演没有写平山的表情要或是情绪是怎么样的，他没有写，不会写微笑，或是不会写平山生气，类似这样子的叙述。但是有一场戏他就会跟我讲说，哎，现在请平山走出公寓，然后抬头望向天空，然后微笑，但他不会讲原因，然后微笑，我们拍那个微笑也拍了几个 take 不同版本的微笑这样子，然后真的就是完全是口头，导演口头的指示，这个在剧本上面没有写的。那我当时也不太清楚是什么样的原因。然后后来又有一场戏，导演说这边的平山，我希望他是在整部戏里面最生气的一个情绪。那我就觉得
平山感觉不是一个会生气的人，所以这边有需要这样子吗？但是我虽然不太理解，但是我还是试着演演看了。后来再看了就是完成的电影之后，我大概可以了解导演的想法了。因为我自己在揣摩剧本的时候，我觉得平山在我心中像是一个修行的僧侣，他比较没有喜怒哀乐，比较是沉默寡言，然后没有表情，然后非常的就是在过自己的生活的一个人。但是导演他其实是想要拉近观众跟平山之间的心理距离的，他企图表现出他的情节很有人性的那一面，希望让大家看到平山的笑容，希望让大家看到他的愤怒，看到应借由那些喜怒哀乐来拉近跟观众的距离。所以我真的是到看完成片之后，我才发现哦，原来导演是有这个想法，然后这个我在拍摄的时候没有想通。那我想我自己还有一个很震撼的，就是他前面其实看似修行的僧侣这样子，喜怒哀乐的波动是比较低的，但是还是可以感觉到生命的那种细致。但到最后面那一场，就是开车上路，脸上的五味杂陈，好像一时之间所有的情绪都要那个爆发了。那可不可以跟我们分享一下，就是那一场戏，他当初的诠释有没有跟导演怎么指示，然后他怎么样来揣摩，有没有 take 一次还是几次？脚本にはですね、平山突然泣き出すと書いてあったんですね。那场戏上面是写说平山突然哭了。それでその撮影をするときに監督が来てどうするって言って、監督が泣いても泣かなくてもどっちでもいいんだと思うと、とおっしゃいました。でも泣くって書いてありますよねって言って、まあ一応こう、まあ、自分の感じたようにやってみますっていうふうにやって、トライしてみたんですけど、まあ、少なくともその脚本を見た時にはやっぱり平山は悲しくて泣いているわけではなくて、そっちの方向ではないような気がしました。やっぱり唯一のその後半にかけて自分の肉親、平山の過去を知っているその肉親のニコという名と妹が登場しますけども、あそこからやっぱりこう平山は何か閉ざしたものが少しずつその心の隙間がこうこじ開けられて、その隙間にすごく暖かい風が吹き抜けていく感じがあったんだと思うんですね。それで今までも彼は彼が自分で作った人生の歩み方で満足はしてるんですけども、その親族の登場によってさらにこれから彼の人生は、彼にとってとても心地のいい人生になるんじゃないかなというふうに思いました。那后来到现场的时候呢，就是导演就说这边你打算怎么演，然后就说上面剧本写说平山哭了，那导演那时候是跟我说其实要不要哭都没有关系，那我就说那不然先照我的理解来演一遍看看好不好。然后后来我自己就演演看，在我读脚本的时候，我自己的印象是平山并不是因为悲伤而突然流下眼泪，我觉得不是往那个方向去演。那我会觉得在前面他真的是一个情感比较平淡的人，但是在后面出现了他的妹妹以及侄女，这些亲属算是亲属是知道他过去的人，那借由他们的出现，其实把平山自己封闭起来的一部分心灵而打开了，然后就很像风吹过去之后，就是他有一部分的人生被打通了的感觉。所以我觉得在他们这些亲人出现之前，平山是非常满意于现在自己经营的生活，但是亲人出现之后，他也许又更往上了一层，他也许又找到了可以让自己更舒适的人生。でもひょっとしたらね、今僕そういう話をしましたけど、その話も聞かないで、もうお客さんたちがこう、なんで泣いてるんだろうとか、なんで笑ってるんだろうとかいうものをこう想像してくれた
答えが一番いい答えなんじゃないかなと思いますし、それが、彼の心情を伝えてしまうと、なんかこう表現としてはもうどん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 こう小さくなっていくような気がするので、まあ、台本自体がラストシーンというのは非常に曖昧にお客様にこう投げかけるようなラストシーンだと思いますので、それはこうみんなでこうあれはなんで笑ってんだ、なんで泣いてんだっていうふうにこうみんなでこう話し合う解釈をする余地は残してやる脚本だったような気がします。不过之前其实我在别的访问也有被问过最后一场戏的这些细节，那我当时其实我是不是很想讲出来，因为我希望就是让观众留下一个想象，是在后面平山为什么会哭，为什么会笑，如果我作为演员把平山的心情就讲出来了的话呢，那其实会有点限制大家对这场戏的想象。那因为原本剧本上面写的方式就是比较抽象，比较暧昧一点，它算是留下了一个开放式的结局，让大家有机会可以去讨论说他的笑容跟眼泪到底是来自于哪里。所以我觉得还蛮希望就是大家可以就是自己再去有想象的空间。嗯，好，那接下来我觉得这次非常难得啊，金马影展可以说是放映了伊索先生的各个不同时期的很多部作品。那我自己最印象深刻的是可以在大荧幕上重看他当年的《神风七十二小时》啊，然后就那个时候他就开始开车了，跟 Perfect Day 这样啊，就一直在开车。那可不可以请他跟我们聊？那请他跟我们聊聊，就是当初他是接演那部片，还有就是我们知道他之前其实是公务员，然后才转行当演员，然后后面又演了《神风七十二小时》，马上就很受到肯定。可不可以跟我们聊聊，就是这个从公务员转行当演员，然后演戏对他来讲，就当初是一个什么样的状况？今神風タクシーの話が出ましたけど、30代半ばですかね、30代半ばの若い僕が見れますんで、機会があったらまた見てください。刚提到《神风七十二小时》，那那个是我三十几岁时候演的电影，所以那时那里面可以看到我很年轻的我。如果还有上映的话，希望大家有机会可以看一下。この今の劣化した僕と。神風タクシーと比較して楽しんでください。可以对比一下现在的我跟当年神风七十二小时里面年轻的我到底是什么样子。もう俳優になったきっかけはですね、もうたまたまその演劇の切符をもらって見た演劇がとても素晴らしい劇だったと感動したんですね。今まで本格的な演劇って見たことはなかったんですけども、それはやっぱプロの方がやってて、皆さんご存知だと思いますけど、中田井達也さんという俳優さんが僕の先生なんですけども、その舞台を見てから演劇というものにちょっと興味を持ったんです。その時はまだ俳優ではなかった。でもその半分プロフェッショナルじゃない素人みたいな劇団だと、入場料も安いんで、そういう劇ばっかり見てたら、決して面白くはないんですけども、演じてる人たちが本当に一生懸命やってて、汗だくでやってる姿を見たら、その時の僕にとってはすごくキラキラと輝いてるように見えました。だからきっとこれは演劇というのは見るよりもやってる人の方が楽しいんじゃないかと、そう思って一回だけ俳優の勉強をしてみたいと思って現在に至ります。那其实我这个机缘真的是蛮意外的，就是在原本是当公务员，然后后来我有一天收到了一张朋友送给我的舞台剧门票。那在那之前其实我没有看过很就是
正式的舞台剧，那刚好那次朋友送我的票，它是一个非常有趣非常有魅力的舞台剧，然后就看专业的演员在舞台上表演，然后内容让我非常非常的感动，那当时我就对表演开始有兴趣了，但是我也没有那么多的经济能力可以去看那么多的舞台剧，所以我就开始看小剧场的比较接近素人的那种小剧场的表演，那看了，因为它的票钱比较便宜一点，我可以看很多，那多看了一些之后发现其实它内容没有说真的很有趣，但是里面的所有演员他们都非常的认真，非常努力，非常的为作品奉献，我当时就有一个念头觉得哇，这些演员在对当时的我来说非常耀眼夺目，在我眼中非常有魅力，我就觉得也许表演这个东西实际上去参与会比当个观众还要更有趣，所以这个念头就开启了我的演艺之门，我就从那个时候想说给自己一个机会去报名看看，就是表演的训练。嗯，那我要谢谢那个朋友哦，才让我们现在可以持续看到一首康斯先生的片哦。好，那我们现在还有一些时间，我们来开放现场的观众朋友发问啊。那不管是针对这部片，或者他这一次金马影展放映的影片啊，都可以来询问哦。好，那现在我看一下。僕はカラーの夢を見たことはないですね。皆さんありますかね。其实我做梦的时候，我没有梦过彩色的梦，哎，大家有梦过吗？好像没有。確かに。多分、記憶はないんですけれども、あれはやっぱりこうモノクロにしたっていうのはよくまあ監督の思いですけども、やっぱりもうその日あった。その見た風景っていうのはもう二度と自分のは経験することはなくて、もうただ過ぎ去っていく、それで忘れてしまうものなんですけど、やっぱどちらかというとカラーよりも白黒の方がこうもうその瞬間には戻れないという儚さがあるからじゃないでしょうかね。嗯。我觉得最后的那一幕其实会用成黑白也是导演的意图，但是我自己会觉得就是每一天你看所看到的风景，它在用成黑白会比较有那个比较瞬间的感觉，就好像你现在眼前看到的风景就是下一秒就不会再存在了，所有东西它都只会存在于这一瞬间，然后在下一秒它就变成过往了，所以黑白也许是一个比较梦幻一点的就是表现形式。今度監督に聞いときますね。对，我下次问问看导演好了。でもね、今思い出しましたけど、最初白黒の映画にしようかという話もあったようです。但是我现在突然想起来，就是温德斯导演一开始好像有提过他本来这部片想要拍成黑白片。嗯，好，真相的，等一下我们看下一次请伊索广司先生再帮我们询问一下这样子。好，那中间这边，これは本当によくわからないですけれども。这个我真的自己不是很了解。まあ僕は本当幸運だとしか言いようがない。まあその賞に輝く人っていうのはやっぱりこうそこに至るまではもう賛否両論あって、もういろんもうケンケンゴーゴーと意見を交わす審査員たちがいると思うんですよね。その中でたくさん賞がある中で僕が本当にラッキーな男で、このじゃあパーフェクトデイズも作品としての評価するけども、じゃあ作品賞どうするか、じゃあパーフェクトデイズはそのまあこの主演男優賞で我慢してもらうかとか、いろんな話をされているような気がします。そこでこの僕が選ばれたということは、結局はやっぱりこの作品全体、一緒にこの作品を作った仲間を代表して自分がもらってるんだというふうなに解釈するしかないなと思います。
那我只能说得奖真的是幸运。那因为在得奖之前也势必评审会经过一番激烈的讨论，像说我们这次要奖落谁家，然后每一个作品经过一番讨论之后才有办法决定。那也许我不知道，也许就是我的完美日常，就是导演想要给这个作品一个肯定，但是最后的结论是颁给男主角也说不定。所以我自己的心中，我其实是我的解释是我是代表这个作品全体整体的团队去接受这个荣耀。不行，我觉得这个一所先生太谦虚了，要我应该早就应该颁十个给他了，十座给他了。好，下一个观众的问题，中间这边，对对，你挺凶了，就是你。そうですね、この、嗯。没有什么价值依人的。アカデミー賞は1億円で買えないですもんね。那奥斯卡也没有办法用1亿元买到。そうですね。まあ、1億円でも売らないっていうものですね。大抵は売ってしまいそうな感じがするけど、まあ、そうですね。好，我们不要再为难他。妻子，妻子，我给你一万元呢。是吗？哦，那我1亿元也不卖的东西是我老婆，就是我绝对不会卖掉她。我真幸福啊！好。じゃあ、アカデミー賞はですね、もう今この日本代表に選ばれたということは。本当にまあそのアカデミー賞の外国映画賞に向けて多分切符売り場に並ぶ権利をもらったっていうぐらいの段階なのかもしれませんけども、もう僕たちその一緒に映画作った仲間たちはそれに向かってなんか今一生懸命頑張っているところです。まあ。賞というものは本当に時の運もありますけれども、でもこうやって作品を撮り終えた後にそういう楽しみを残してくれている、まあ、今回もパーフェクトデイズをここで上映してもらって、台北まで呼んでもらったっていうのは本当にこの映画のおかげですから、とても映画に感謝しています。那我觉得这次就是我的完美日常能够代表日本，就是有机会可以，就是也许可以前进奥斯卡，但是我觉得现在这个时机应该只是得到了去排在奥斯卡门口票亭的权利而已。那我们现在整个团队是很努力的在造势，看有没有机会真的走进这个殿堂里面。那但是我觉得能够入围能够得奖真的是需要看时机以及运气。那我觉得一部电影在拍完之后还可以有这么多的期待，真的是非常幸福的一件事情。像是这部片它也带给我的机会可以来到台北跟大家见面，然后也可以，就是这部作品真的带给我非常多的东西，那我非常也非常的感谢。好，来。そうですね。まあ今回は監督とキャメラマンのランツと、そして監督の奥さんでありキャメラマンであるドナータさんという人がその夢の部分のブラック&ホワイトの撮影をしました。スタッフとしてはその3人ですね、主に。だからほとんど日本のチームの中に監督とドイツチームが3人か4人入ってきて撮影しました。この今回はその、監督の好みもそうでしょうし、そのキャメラマンの、フランスとドナータさんのセンスっていうのはやっぱりこう日本人が撮ったものとは違う東京が撮れるような気がしますね。僕もこう映画を見た時になんだかこの東京という風景を映した映画っていうのは、まあ日本映画たくさんあるわけですけども、やっぱりちょっと違う角度で非常にこう
ある意味新しい東京を見たような感じがしました。それが何か今回はいい方向に進んだ合作なのではないかなと思います。那其实我们这次的团队就是有三个是德国人，就是导演文文德斯本人，以及我们的摄影师，还有导演的太太，她在里面担任另外一个摄影的角色，是负责拍梦境还有黑白的部分。所以主要就是他们三个人，那个再加一个助理，就是三四个德国人是在我们这个团队里面，其他的工作人员都是日本人。但是我们这样子的一个团队，因为主创是有德国人的加入，所以其实你可以看得到导演透过导演的视角去看这个作品，看日本的时候，真的是可以拍出非常不一样的东京。那跟一般日本的摄影师、日本的导演拍的东京是非常不一样的。我觉得他其实用一个有这么多的作品是在东京拍摄的，可是他却能够拍出一个完全不一样的角度，让我也有一种看到新的东京的感觉。所以我觉得这次的合拍团，这个跨文化的团队是一个非常好的化学效应。平山のアパートをスカイツリーの上からその見下ろしたカットがありますけども、平山の植物がある部屋っていうのはブルーのライトがありますよね。あれ。あ、我们可以看到，就是平山的房间，我们从上面从晴空塔那边看过来，就是可以看到它的外面种盆栽那里面的光是蓝色的。如果大家有印象的话。あれは普通だったら警察が来て何かマリハラでも作ってんじゃないかと言われそうなライティングだったと思いますけど、とても美しい風景だったように思います。如果那普通就是在东京有一个人家里种盆栽的地方打蓝色的光，应该会有警察来询问你到底种了什么东西这样子。但是其实在这部片里面，我们就看他打的蓝光是一个非常美的氛围。我想这也回答了那个幽微的部分啊，独特的蓝光啊。好，那时间的关系，我们最后一个问题啊，这边有一个在挥手的这位幸运儿就是你了。好，手继续举一下，等我们的麦克风找到你。对，就是你。私は僕も驚きましたね。何もああいう歓喜余るというシーンには書いてなかったんですけれども、流れから言ってやっぱり2個の姪っ子の登場というのは平山さんにとってものすごくやっぱり影響があったんだなと思いました。やっぱり2個がまた遊びに来ていいって言ってるんですけども、ありがとうって言って帰る時にはなんだかわからないですけど、僕も何かとても嬉しいような悲しいような不思議な感情が湧き上がったシーンでしたね。那场戏其实我自己在演的时候也吓一跳，因为在剧本上面它并不是有那么有情绪的一场戏，但是我觉得他的平山的侄女妮可的出现真的是对他产生非常大的影响。然后尤其是在后面他跟侄女说哎，有空再来玩哦，然后侄女说那我一定要来的，就是他们这样子的对话，我自己的当下的感触也是非常深。好，那今天真的因为时间的关系啊，我们的映后座谈要在这边告一个段落。那我想最后是不是一所广成先生有没有什么话想要跟台湾的观众来说？那当然他知道我们非常的爱他，而且希望而且大家一定都会去那个东京厕所参观，然后跟他说是一所广成先生叫我们来的。そうですね、もう今日は本当台湾の皆さんにって言われると、もうやっぱりこれは言わなければいけないと思うのは、やはりこの12年前に日本で東日本大震災の時にいち早く台湾の皆さんからもう世界一と言われる大きな支援をいただいて、当時その日本中の日本国民は台湾の人にみんな感謝したと思います。で、今もまあ復興に向けて、日本頑張ってますんで、その時のお礼は言いたいなと思って台湾に来ました。本当にありがとうございました。
然后在最后，如果就是有这样子的时间，可以跟台湾的观众说几句话的话，那我觉得我还是一定要说，在12年前日本发生311大地震，当时台湾是以最快速以及全世界最多的资源以及帮助送到日本，当时日本全国人民我们都非常非常的感激，所以那现在也还是在朝着复兴之路前进。那既然这次有机会可以来到台湾，我觉得我一定要亲口表示我的感谢，谢谢大家。